まずはブリーズの番です。ブリーズ番消してきますよね。そうなるとフラクチャー、フラティックの得意マップで言えばアイスボックスもあるか。フラクチャーの番です。フナティックのピックです。アイスボックスピックになりますかね。ワインド、レイズ勝負が始まりますね。アルファイアスクリームのレイズ勝負がファーストマップから見られますか。ここでのセカンドマップはどこになるでしょうか。チームリキッドとしては選択肢が何個かありそうですが、ヘイブン、ヘイブンです。となるとフナティックの番はパール来るかもしれませんね。アイスボックスアセントパールであればパール番、もしくはパール番ですかね。逆にチームリキッドがバンしてくれる可能性はありましたが、フナティックはパールです。はい、となるとヘイブンやりそう、あ、ごめんなさい、アセント残そうじゃないですか。最終バッグアセントになりますかね。お互いの手の内ってると思いますが、アセントピック、そうですね、アイスボックスバンのアセントになりました。なんかこう久しぶりに最初からあるマップ3マップが残ったなと。バインド、ヘイブン、アセントと。はい、いいですね、クラシカルなマップでね、慣れ親しんだマップでもありますね我々が。ゆうさんはどのマップが好きですか、この中だと。この中だと個人的にはアセントですね。アセント、割と自分の中で、まあ、今回選ばれなかったですけどパールがなんか2つ伸びやすいんで好きではあるんですけど、うんうんうん、まあ、でもやっぱり最初からの中ではアセント、特にアセントでのコントローラーとかセンチネルが好きですね。まあ、確かにね、そのコントローラーもそのエントリーのタイミングでうまくね吐いたりとか、相手の足止めでいろいろアビリティ放てるとすごく楽しいですからね。そうですね、あとメイン押さえたりとかいろいろできることが多いですからね。掘らないのが不思議というぐらい非常に評価が高いチームがフナティック。一方チームリキッド、いや、リキッドらしい守り方ですね。強気で前に出た瞬間スパイクが見えた。ただエリアを保持し続けるのは難しい。スモークを張ったブームウォットの返し、なんという戦いだ。一人でダークが襲いかかる。ニベラが立ち回る B 側、一方 A 側ではショートから裏抜け、ニベラとダークの打ち合い、そのまま B ローテーションです。おー、うわー、ファーストブラッドはダーク、壁抜きのヘッドショット。これ B 側空いたのはチームリキッドにとっては難しいですね。そのまま A にぐるりと回ってディフェンダーサイドからの取り返しです。もう壁はありません。抜かれない位置にダークを控えさせペイントダウンを使わせた。ランデブで帰って、そしてアルファイアのカバー、ここは2人のカバーです。ヤンピーが崩した、アルファイア立ち回るが、ここはヤンピー、ヤンプショット、3対3。トルガス、ここに対してはボースター、フレンジでダブルキル、ガイディングライターで後続も切りましたね。ミスティックが抑えてファーストラウンドはフナティック。まずは、はい、ファーストブラッドですか。そうですね、まあ、フナティックは相手のチームリキッドの動きを見て、特に A ショート強気に詰めてくるのはチームリキッド今までも多くありましたから、そこを引いた位置で見せたんですけど、 B の 1V1 ですね、はい、ジャンプ壁抜きヘッドショット残り一発で、ふう、ここでニベラがもうダークを抑えてることによって B 側の進行というのもちょっと難しかったんですけれども、相手の A ショート詰めを見て B ラークを一人で通してスポーンを落としたダークの活躍、最後チラッと相手のこと見てましたからね。そうですね、ここは互いにトキシクスクリーンを張った中での毒素の使い方、先に落としていくのはどちらか。爪警戒しますが、
アクション起こさないですね、チームリキッドは。ニベラの方が毒素は溜まっているようです。スクリーンに対してはスクリーン返し。ただ浴場ランプを抑えきってる状態、ペイントダウンを加えて、ここにはニベラのショーティーです。あれ、いや、これスクリームがもう寄ってきてるんで、ペイントダウンサイトなんか打ち込みますが、面白いのはソルカスの位置。浴場外詰めてますよ。ゆっくり詰めているソルカス。取り返しが始まっていく。いや、お互い位置バレてるからこれ出れないですね。ソルカス先にボースターが出た。ソルカス後ろから回りましたが、エンゾーのキル、ボースターダブルキルで抑えて立ち回りを変えていきます。5対2の人数状況、フナティック優勢で進めます。ボースターアルティメット上げに行きましたね。アルファイア1人倒して4名生存。セカンドラウンドをフナティックが取っていきます。エガアビリティで押し切って、そのまま入っての設置、サイトラインに対してスモーク抜けの勝負を行ったボースターがいいですね。自身のアルティメットも残り2ポイントと、フレンジーでのダブルキルも効いて非常に早く上がりそうです。で、このラウンドも若干 FPX に似たような場合、バンダルファントムにスペクターフレンジー、もう一度バンダルという購入だったので、ここのラウンドも強気に勝ってますね。第3ラウンド、まあ、今回でいうとチームリキッドはバンダル5丁、まあ、ミスティックはこのシールドの購入は再購入高かったというところで、次のラウンドに持っていきます。102の体力です。ある意味では次のラウンド変えるようにという調整ですからね。そうですね。壁を張ります。面白い位置ですね。ディマシックの体力45。この車線はヤンピーダーク一人で相当削った。もう一回勝負か。向き返していく。ディマシック体力がもうミリだ。オーブ回収。さあ、セットアップがスタートしてきます。スネークバイトを2つ、バックサイドでしょうか、中にも入るようなスネークバイト。ただ回収のアビリティが来てて足が止まってしまっていますね。ワープの判断はまだできません。残り25秒。ここはダーク1人取ってランデブ、アルファイア、さらにカバーが入りますが、ヤンピー止めた。2人目、ヘブンから来るところはアルファイア。残るはソルカス、もう寄っても間に合わないでしょう。ワンオスリーです。苦しいシチュエーションですね。こうなると窓とビーロンからも車線があるんで、エルボー回った。さあ、フナティックのセットアップが綺麗に刺さった第3ラウンドでした。一度回収のアビリティで足は止まってしまったんですけども、サイト中に入れたダメージアビリティで相手の人数を削り、まだ A の可能性を匂わせた状態で2回目のセットアップ、ガイディングライトを入れた後に人数をかけて進行したことで、カバーキルでしっかりと人数差を生かした戦い方をしましたね。3本目はフナティック。さあ、重要なのはアルファイアとボースターのアルティメット状況ですね。ボースターがあと1ポイント、アルファイアが残り2ポイント。今回チームリキッドとしてはエコラウンドを強いられてしまうので、これは中判定がある。結構アビリティ上下貫通しますからね、うん、フラグメント、先ほどのアセント の A ヘブンのフラグメントもそうでしたけれど。さあ、これで第4ラウンド、チームリキッド側も1本セーブしたバンダルもありますし、お、出待ちのボースター、
大下のこのポジション本当に国際戦でよく見ますよね。当たってる。スーパーマッシブの武器エルダーフレームドラゴンバンダル赤。そうですね、ヤンビゴースト取りましたか。ショートで取りました。ソルカス、おや、唯一武器を持っているソルカスも抜き返してミスティック前に出る。無理やり使った。オービタルストライクを使っていくがスクリーム抜けました。これ設置通すためのオービタルストライクでしたね。残り30の体力、ミスティックはディマシックのフレンジによって落とされた。2オン3、またやはりチームリキッドはスリフティーなのか。エンゾ、おフォースター、ラスト1人はヤンピーゴーストです。コロコロコロっと転がってくる解除、なんとかボーサー、ちょっとヒヤリとしました。そうですね、まあそうですね、アビリティが入っていなかったのでちょっと危なかったですけど、ボースター選手のいい飛び出しでしたね。まあ、ただエコランド程度かなり削りましたね、チームリキッドは。素晴らしいですね。このラウンドお互いオービタルストライクを切ったんですが、アルファイアのショーストッパーが残り1ポイントですので、アルティメット状況非常にフナティック良さそうですね。ここはトレイルブレイザーオーブ回収、シーカーまではあと2つ。ならこれショーストッパーでサイタナが入っていってエンゾが設置をすればバイパースピット切れますからね。このスクリーンをどう生かしていくかの攻めです。ジャンプピーク読みの置き方、のぞくと右が見えるんですよね。ファーストブラッド、ダークが取りました。攻めオペレーターでスティムビーコンからエントリーが始まる。ペイントダウンを奥に、ショーストッパーを打って狙うのは戦車裏、綺麗に決めてみせました。目立たなガイディングライト食らってしまいましたけど、2発目でリカバリしましたね。ここもキープか、3人でいけるのか。スクリームは前に出る。浴場からは顔を出してくれません。アルファイアがソルカスを倒し、ボースターがディマシックを倒す。セーブもさせない。残されたのはスクリーム。これ逃げれないですよ、バックに巻き、あーバレた。出る先にはアルファイア。ショーストッパーを使ったラウンドプラス2キル発生して、現在は2ポイントのアルティメット状況です。これチームリキッドクレジットないですよ。このラウンドもし日本キープできているのであれば、シーカーとリストラクション使ってまだ戦えたんですけれども、さすがに5人全員削られたとなると、難しいですね。呼びやすい名前はいいですよね、コールしやすい。そうですねここはフラッシュ、スクリーンの切り方は互いに変わりません。ただ今回フラティックはタイムアウト後ということで、相手の強気の爪というのを警戒しているようですね。まあファーストラウンドはこの A ショートの爪というのがありましたので、そのあたりもこう警戒しながらゆっくりと方を進めていくでしょう。ショートのトレイルブレイザー、ダークの車線を上げていきましたね。ここはポイズンクラウドの開始、まだまだまだアビリティは使えません。しかし寄っていくのがチームリキッド。リキッドとしてもちょっと AB どちらかというのが捉えづらいですね。セットアップスモークが入ります。ランプからのエントリーはアルファイア、この打ち合いブラストパック、そしてフラッシュのカバー、
140のダメージを与えましたが、削り切れなかった。ニベラは帰った。逆に一方的にファーストブラッドはソルカス削ってますよ。設置できない、浴場取られてるんで。ワープを読んでいるのか。ワープを読んでる。ディマシック、なんとインセンディアリー、あっため超えるしかないが、残り10秒超えるしかない。超えた。その先にはディマシック、時間稼ぐ。残り5秒、ディマシック出る。カバーに入ったアルファイア、止めた。あ、止めた。あっという間に3対2。背中見えた。頭一個取れ当てる。落ち着いてますね。ワンスリー、最後もダーク取るのか。あれ当てる自信はありません。ああいって細かい狙いプルプルしちゃいますからね。いや、ただ人数不利がこのソルカスの手によって作られて、 A の設置がもう浴場取られてるんで不可能になって、で B の設置っていうのもインセンディアリーで止められて、もう B ロングリードで分かっていたけど顔出してくれないんで、時間的に B ロングプラントになったんですよ。だからもうアルファイアカバーであれ外してたり、設置の味方を落とされてたらラウンド負けでしたから。そうですね、よく取りましたね。そのあれヒットボックスもっとちっちゃいですよね。そうですね、それがまた壁抜き判定ではないあたりが細かいエイムでした。ここに来ての早いショート上がり、アルファイアルーンボットを使ってランプ制圧、さらにトリプルへのプレッシャー、浴場から出るところも狙いすますか。アルファイア、やばい、取った。強すぎる。試合中にガッツポーズを見せたアルファイア、エースを狙うような動きか。強気の位置、スモークが間もなく開けます。最初からもエースコール。アルファイア見えた、4人目現地トルコで。アルファイアエース取れるのか。体力12、出てこいよと言っているアルファイア、しかし倒される。ソルカスのダブルキルで抑えましたが、最後はダークのカバー、エースは取れませんでした。いやー、エースは取れなかったりしろ、すさまじいエントリーでしたね。特にヤンピーの立ち位置なんて、最初にイベラスクリームが狙われているところ、相手の位置が分かっている状態でオーバーピーク飛び出したんですけど、そこをフリックで対応したんですよ。これは会場も沸きます。来るのか、勢いで行くのか。アルファイア、まずはスネークバイトとフラッシュで浴場の制圧。さあ始まったショーストッパーの掛け声、浴場バサミですね。さあその号砲でまずは浴場、おっと熱い、それはややスクリーム。ここはボースター、エンゾのカバーも相まって浴場を制圧します。後ろから回っていきますヤンピー。待っています、ボースター。裏があるんですけれども、ヤンピーとエンゾで噛み合いそうですね。また何度も警戒してエンゾは裏を見ていきます。エンゾのこのタイミングはヤンピー。アルファイアが止まらない。最後アタック。いや、アルファイアダク調子良さそうですね。8対0。これバインドの攻めですよね。そうです。守りではありません、攻めで8本です。まあでもチームリキッドは、まあここのラウンドはタイムアウトごとで武器不利のラウンドだったので、むしろショーストッパーを切ってくれたのはありがたかったですね。まあタイムアウトごとのラウンドということで、相手に何かされる前にショーストッパーで自分たちがやりたいことを押し付けようという動きだったと思うんですが、ここのラウンドが一番重要ですね。お互いのアルティメットが4つ上がっている状態で、ダークのオペレーターに対して車線は通せないですが、ビッグアルティメットがある中、最初に打っていたのはバイパーズペットに対して打たせないようにオービタルストライクを打っていきました、フナティック。さあ、ボーサーのこのエリアコントロールはどうでしょうか。ただバイパーズペットはそのまま継続となります。ここは不発ですね。焼き切るか、もしくは前に逃げてきたところを落とす作戦だったんですけれど、まあ、早めにこうタイルを消したいというところがありましたね。はい、マンチングスモーク、スモークを焚いて、このまま
B 側5名で進んでいきます。また同じようなセットアップです。サイトの中にはいさせないというエンゾのセット、おっ抜いた。ここはエントリーのタイミングだろうと読んだオービタルストライク、ロングにペイントダウン、そして窓からトレイルブレイザーが流し込まれ、処理しきったチームリキッド。しかもこれボースターが落ちたことによってスモークたけないですね。思い切った勝負が必要になりました。フナティック30 seconds left。 ショーストッパーが上がっているスクリームの元に入っていくのか。モービーに行くしかないですが、開始のアビリティが絶対に来る。残り20秒、スクリームはショーストッパーどこで切るか。残り15秒、ドライで入ったダーク、シーカーからのエントリー、そこに対してはスクリームどう対処するか。1人取ったブラストパックで引いていく、シーカーが中に入っていく、そして反応したエルモに対して2人の射線を組んだんですが、中にはディマシック、素晴らしい守りとなりました。ショーストッパーは温存。いいですね、リケット。守り方としてはまず浴場をバイパースピットで完璧に抑えたことによって、 A 側のプラントはもう無理だよ、 B に行くしかないよねというようなシチュエーションを作り出して、で B 側に来たのであればしっかりとスクリームが寄って3人が寄っている状態ですので、相手が初動セットを組んでこようとしたタイミングをスローブとオービタルストライクで止めて、その後もペイントダウンで止めて、で時間がなくなって入るしかないよねというタイミングでの勝負。シーカーも切らせましたね。まあ、ちょうどゆえさんがおっしゃっていた通り、こうボースターがいなくなったことでスモークがたけなかったのが特に痛かったですね。射線警戒するべきポジションが多くなりましたね。ここはツールドフォース、手前のボースター、同タイミング、これも面白いスモークですね。そうですね、ただヤンピー今回バリアブ温存してるんですよね。今では結構早めに切る傾向にあったんですが、うん、しかも今回浴場クリア、ソルカスの配置が怖いですね。ソルカスは逃げることができません。こちらのポジション高めの位置を取っている中で浴場からのアプローチ、フナティックの3人の攻めは A 側バイパーズピットを打ってエリアを広げていきます。その間にダークはショートを見ています。この覗きに対してソルカスどういう反応を見せるか。その奥にはランプに入っているニベラ、インセンディアリーで一度は足止め、設置の時間を稼いでいきます。残り30秒、ペイントダウンを追加して浴場から出させない方針を取っていきます。でこれ浴場行けないとなると A ショートで何かしらのアクションを起こしてにはなるんですが、そのまま設置行きましたね。スティンビーコンから入っていく、手前にソルカスフラッシュが入りました。ミスティックのカバーが入った、素晴らしいフラッシュです。そのまま設置まで持っていけるか。ランプに入っていたニベラをボースターが落としました。さらにカバーに入っていくディマシック、ここはディマシックのダブルキリに対してはミスティック、さあそのまま設置は完了、オープン設置にはなっています。ただ浴場にあるバイパーズピットが邪魔で仕方ありません。しかも人数振り背負っていて、ミスティックリーチが分かってる分オペレーターの射線を通し続けたい。蘇生が入った、3対3、ポイズンクラウドを張って抜いていくが、ここはダブルピーク、時間ないですよ。ブラストパック足止め、スローブ返しますがアルファイア抜いていく、どっちかでしょ、最後はエンゾー9本目はフナティック、9対1です。やはり会社のアビリティチームリキッドが非常に多いので、バイパーズピット浴場からたかれた際に会社のアビリティと抜きでしっかりと対応していったんですよ。で A 招待でアクションを起こさないといけないよねっていう時にソルカスの位置が輝くと思ったんですけれども、そこをしっかりとフラッシュはミスティックのだったんですかね。しかもマズルフラッシュで抜きましたね。今やっぱりファントムですよ、バイパーズピットは。そうですね、やっぱりファントムですか。ファントムですよ、2022年は。そうですよね、ファントムですよね。はい、昨年はバンダル、今年はファントム、まあ、何せチャンピオンズスキンがファントムなんで、もう公式が言ってるわけですからね、ファントムを使えと。そういうプランもありますよというプランの提示です。 Here. ということでいいでしょうか。そうなんでしょうか。さあ動きがない中、高めにスモークを張っていく B 側です。
窓取れてるのは大きいでしょう。 A ショートに固まって、これ B ワープのプランも少しこう考えた上でのまずは A アクションです。あとは B の索敵がどこまで行われるか。いやソルカス、ソルカス後ろからチャレンジが始まるか。今年もソルカスチャレンジ、ああ成功、失敗です。ソルカスチャレンジは成功です。入っていった、ここは一度スルーした。ヤッピーのポジション苦しい、スクリーム耐えている。3対2フェイクをかけた。その技はこのゲームでも通用するのか。これは最後はディマシック、いろんなことが起きたラウンドでしたけど、ね、イニシエのフェイクがありましたね。はい、そして2022年も出てしまいましたね。ソルカスチャレンジ2022、ここリプレイで抜くんだ。ダーク視点じゃないんだ。これでも難しいですね、まあ、そうですね、ちょうど降りるとこ、うわしかもすごい強いショットだ。9対2、まあ、後ろ取るっていうのはそれだけプレッシャーがかかり、しかも降りるタイミングっていう最悪のタイミングでしたね。そうですよね、あれは致し方ないでしょう。お互いこの浴場にフラッシュ、距離ではありますが、浴場にかなり索敵アビリティ使わせてますよ。ショーストッパー、うおー、後ろにスクリーム、返しのシーカーのソルカス、居場所を暴いていきます。身動きが取りづらくなりました。エントリー役のアルファヤーを失ってからの A ショート4、ミスティックのシーカーからスタートしますが、ニベラの抜きオービタルストライクを吐いて、エンゾー残されましたが、もう居場所はバレて残り45秒。おお強そう、強、スクリーム、今のはスクリームでした。まずはこのスモークはこのランプに入るスモークです。お決まりの位置ですね。ゆっくり上がっていくのはスクリーム、足音以外はノーアクションですね。合流していきます。アルファイアの位置、また何か起こしそうだ。このアルファイアの位置、アルファイアバレたとしてもミスティックがカバーもしくはベイトができますからね。てか B4 一点読み、全くアビリティも飛びません。来るのかこのタイミング、アルファイアバレた、削られる、ミスティックフラッシュ、そしてペイント弾で足止め、これはもう B ロング取れません。 A ショートに固まっていくチームリキッド、トレイルブレイザーからのエントリーです。その先にはトレードマークが仕掛けられています。ニベラ壊していきます。スパイク設置はソルカスが行うでしょう。お互い浴場の情報ないのをどうするかですね。さあこの設置に対してポイズンクラウド、ただリテイクのスクリーンがありますので、この解除の時にはエンゾスクリーンを上げるでしょう。 A ショートの裏2名が重要ですね。エンゾソルカスを落として取り返しが始まる。 A ショートから2人、そしてディフェンダーサイドから2人、トリプルから1人、ディマシック1人は対応できました。インセンディアリーを返します。ニベラこれ以上は前に出れません。熱い熱い熱い、残されたディマシック、最後のインセンディアリー投げましたが、最後はボースター。10対3、後半のファーストラウンドはフナティックが取っていきます。ランニングが本当に良かったですね。 B ロング2名でアルファイアが見えた瞬間、もしくはタイミングでのガイディングライトの勝負から確実に1キロをもぎ取っていって、 A サイトに入られた際もリテイク配置、特に B ショート2名、 B ロング2名 B ショート2名の配置だったんで、裏取りの2名が非常に効果的に働きましたね。うん、
あそこまでこうロングを我慢していた2人の戦術の組み方が良かったですね。はい、まあ、確かにこのあのタイミングで投げていれば、まあ一旦は情報が取れますからね。となると今度は B ロングもちょっと進みづらさがありますが、B ロングはフラッシュ、この A ショートではダークのマーシャル、ディマシックは抜けていくがスクリーンが開けます。居場所がバレました。ペイント弾で下がらせてここをマーシャルに狙ったんですが、ディマシックうまく避けました。 B ロングが未だにヤンピーがチャレンジしてますが、真下にボースター、かなり B 手前のエリアまで取れてるんで、そこからアビリティ合わせてのセットになりますかね。ジャンプの音が聞こえた。スクリーンも降りる。どちらを優先するか。ミスティックとボースターの挟み込み、インセンディアリーはまだ投げません。ミスティックのポジショニングいいですね。ダークも寄ってきた。ここにはミスティック、フラッシュ投げる前にダークが抑えた。ここもダーク、ダークは寄ってきてからのマーシャル安定してますね。本当に11本目はフナティック。あ、スクリーンも B ロングずっと敵があそこのガーテンにいるのはヤンピーの報告で分かっていたので、そこを狙いに行ったワンチャンスであったんですけれども、最終的にそこからダークが寄ってきてサイトラックが固められてしまいましたね。ただリキッドとしてもオーバー2個回収できたので、今のラウンドはまあオーブコントロールの面からしてみればよかったんじゃないでしょうか。後がない状況になりました。苦しいバイのチームリキッド、オーブ回収。スクリーンは一人で窓を行きますか。アビリティはもうありません。もうあとは自由に戦えるでしょう。そうですね、昔の心で戦えるスクリーム。右側窓後取りしますかね。見えた、ファーストブラッド、リグロースもしくはヒーリングオブもらいたいですが逃げれない。スクリーム逃げ切れません。アルファイヤーが飛んできた。ショートを取っているのはフナティック、そして B の守りもフナティックだが、なんとか窓下を抑えることに成功したソルカス。しかもこれボースターアルファイヤーが武器回収できてる。裏側の設置、アルファイヤーボースター待つしかないですけど、ぐるっと回って裏側から、まさかでしょうか。ただ時間がない、足音は聞こえる範囲には入りたくないが、徐々にニベラも裏側を警戒し始めました。釣っているアルファイヤー、裏から入っていくボースター警戒しているニベラ、ダブルキル。ニベラよく裏警戒できましたね。まあ、時間があまりにも相手かけすぎているというのもあったと思いますが、それにしてもニベラの正面の打ち合い強さっていうのは昨日から目を見張るものがありますね。うわー強い、さすがですね。ニベラこれでいて確かロー選手でしたからね。チーム一のロー選手だと思いますね。結構世界的に見ても相当低かったと思いますから。4対11、フナティックのフルバイのラウンドです。オペレーター出てるんで、ちょっとこのラウンドは強気に一人で上がっていくというのが難しくも思えますが、浴場の制圧です。フラッシュを入れてからオーブ回収、ファーストブラッドはヤンピー2人目いるだろうというところで狙っていきました。車線をうまく駆使したスクリーム、しっかりとカバーのこと分かってましたね。5対3、手前に入るしかないアルファイア。オフアクル、
この勝負はニベラ。いや正面の6乗ディマシックで全て取ったのはチームリキッド。全部勝っちゃいましょう。なぜ取れるかというところもありましたが、打ち合いで制していくチームリキッド。余裕があるのでしっかりとここはアルティメット回していきますね。次のラウンド C カップです。ここもここも打ち勝ったヤンピー。パワーですね。パーフェクトラウンドのチームリキッド5対11。もちろん打ち合いの強さっていうのもあったと思うんですけども、一番はあの B ロングの爪の対応ですね。しっかりとアクションを動かさずに相手のことを待つことによって、まずは相手のファーストアクションを落として、でしっかりと後続のカバーが来るというのも分かっていたのか、ダークを落としきっての人数有利。ダークとしてはツールドフォースを貯めるために1キルもしくはポイントが欲しい。あ、 B ショットいきますね。インスモーク抜かれるボースター体力5、まあ、このスモークもしくは、なるほど、フラッシュ入れてボースターを中に隠しました。 A からのフラッシュでシャッターが開いたので隠して挟もうという狙いではありました。ただそれをかわすように B ロングからのエントリーです。5名が入ります。ワンウェイスモーク、しかもサイト上、取り返しが難しくなります。ブレイブレイザーですが、やや見えた上にはスクリーム、ここにはヤンピー。降りてディマシック、正面の打ち合いはチームリキッド、横にヤンピー。残されたボーサーディマチック振り向いて倒していきます。6対11。これでオービタルストライクも来て、スクリーンもショーストッパーまであと1ポイント。そうなると苦しくなるのはフナティックですが、そうですね、ここのラウンドツールドフォースも出せないですし、ライトアーマーアルティメットアビリティの総量でもチームリキッド側が有利ですから、ここをどちらが取るかによってはこの後の展開が変わりますね。アルティメットが潤沢にあるチームリキッド。バイパーズピットを早めに切りたい遠藤です。六条抑えですが A3 配置なんですね。六条抑えは手前にトレイルブレイザー流してオーブ回収したいからなのか、アルティメットフルチャージ、オービタルストライクをまずは放っていくディマシック。オービタルストライクはボーサー残してはいますが、 B 側ですからね、 A 側に打つには少し時間がかかってしまう。 A 側へのアプローチ、手前にはアルファイア、手前で止める作戦か、ピークをしていく、セットアップを崩した、しびれを切らしていくところ対空、そして蘇生にはオービタルストライク。完璧な対策です。これ以上前に出ることはできないアルファイア、カバーに入ったダーク、見事止め切りました。フナティック、フナティックの今の動きとしてはもう B 側は使いの策的で、情報が相手がいないよという状態で、浴場に関してはバイパーズピットで蓋をしているので、進行があるとすれば A ショートとシックスクリーン越しのスロー進行だったんですね。そこに対してアルファイアダークでダブルピークを仕掛けることによって一方的なキル、そして後続のスクリーム強引に残り時間もなかったので入るしかなかったんですが、ダークの驚異的な対空射撃、よく落としましたね。でもアルファイアとダークがあのタイミングでピークをするという最適解を見出したのがさすがでしたね。もちろんあれはね、あの賭けではなく情報からのピークですから、素晴らしい動きでした。6対12マッチポイントはフナティック。しかもこのラウンドアルファイアのショーストップありますよ。ゆっくりと上がって B サイトへ。
さあゆえさん、ここはシーカー切らざるを得ませんかね。切るしかないですね。ただ B 引き目配置でもう入れさせる判断ですね。となるとバイパースピット持ったニベラのポジション気になりますね。これ窓、うん、エンゾ多分これサイド入ってきたら窓逃げると思うんですが、まずはトレイルブレイザー返しのシーカースモークを張ってセットアップが始まっていくチームリキッド。エンゾはゆえさんの解説通り入ろうとしたんですが勝負した、ダークエンゾで止め切った。トレードマーク反応したのにニベラもこれは放つしかない。窓、これはもう動けません。ショーストッパーで追いかけていくアルファ、打ち込んだが残り15秒、追加のペイントダウン残り12秒、絶望です。3人が構えています。ファーストマップバインドはフナティック。いやごめんなさい、今の打ち合うタイミングは何を起点にして打ち合ったのか。いや相手が入ってくるところに対してシーカー壊した後にガイディングライトを使って勝負したのか、それともダークのツールドフォースで抜けたからか、いやスネークバイトの返しが入っていたので弱体化読みですかね。まずそのフラッシュの返しもありましたし、あとスネークバイトで足止めをして意識を引いたらダークが奥から出てきたっていう形ですかね、はい。でダークがキルを取ったことによってスローオブが展開されて後続もスネークバイトとスローフィールドでさらに進めない状態でも残り時間もありますしセットアップですので進まなければいけないというのもあって、はい、そのままあの4キルに続いてしまいましたね。アルファイヤーも大概でしたがダークも鬼のような活躍を見せましたね。いやでも今まで国際戦では見ることが叶いませんでしたけれども、このダークアルファイヤーの力強さっていうのがこのフナティックの強さの一つでもありますから、ようやくこの国際戦で我々はフナティックの真の強さっていうのを見られたのかもしれませんね。ここも最後のシーンはこちらです。フラッシュを受けながらでも一人抜いていました、ね、エンズを。三射線ありましたからしっかりと正面の打ち合い見えなくても集中していましたね。さあということで第一マップはやはりフナティックが圧倒する中身になりました。そうですね、特に序盤から勢いが止まらなかったですね。特にスコアにも表れていますけども、アルファイアダークの勢い、もちろんフナティックのセットの綺麗さというのもあったんですけども、彼らのこの正面の強さというのがあってこそのあのセットの成功率だったと思うので。そうですね、アルファイアすごかったですね、まあ、特に前半の切り崩す勢いというのはアルファイアもう凄まじいものがありましたし、それを止めることができませんでした、まあ、後半はどちらかというとダークがとにかく防いでアルファイアと合わせてピークをするなど、まあ、2人の協力があってこそのあのアルティメットの応酬のラウンドを止めたと。しかしあの A ショート、特にアルティメットの応酬のラウンドですけど A ショートをタイミングで飛び出してっていうのも、はい、本当に相手の可能性をどんどん削って削って、じゃあここしかないよねっていうのを最後に自分たちの課題潰しに行くような本当にフナティックらしいマップ全体を使った戦い方でしたよね。ミラーですと本当に自力と言いますか力の差が出ますからね。 C の左側にトレードマーク、珍しい位置に置いてありますね。開幕 C ロングの先にこう圧をかけることによって相手の C ロング通り時間かけさせて他のエリアに人をかける動きですね、うん、まあ、そうすることで時間がかかる C のエントリーに対して配置が取れるというところを考えているでしょうか、はい、結構最近になりますけど C はリテイク配置を取るチームが増えたんですよね、うん、なんでその分このガレージ B、A 側に人数をかけて、で A 側も今前目のエリアをヤンピーが取れているんで B 側に人数をかけると、手前のクリアブームボット、奥にはヤンピーです。一回打ってランデブ、体力55削られましたミスティック。ヘブンスモーク、そしてディフェンダーサイドスモーク、アビリティ放ってパラノイアをまずは切らせます。見事です。さあこのスモーク、そして一つのホウントを皮切りにそのままフェイクとして C 側に向かっていきます。
トレードマークを壊して、そしてセンターではスクリーム情報は取りました。ただ C サイトにはもうエントリーされていますので、ここからのリテイクです。注目はアルファイアでしょうか。中でどこまで耐えられるか。プラウラー手前、受けたダークは帰れない。そのままペイントダウン、そして合わせていくがエンゾ前に出る。そして中ではアルファイア、ロングまで引けるのか。さあそしてディフェンダーサイドにはミステック、入っていくか。残されたのはアルファイア、体力18、その報告は入っているでしょう。まずはハーフまで行く。ここの勝負、位置がバレた、落とせない。最後はフレンジー、ソルカスが落とし切ります。確かに人数不利であったフナティックの動きは面白いものがありました。そうですね、ただそういった動きがある分、やはり開幕取られてしまったキルであったり、あとは中央のエリア取りがスクリームうまかったですね。もう A 側にフェイクをかけて C 側にラークを通すという動きの性質上、どうしてもこう中央のエリアがわからない状態で、ボスターもそれが分かっていて、ガレージ側からラークもしくは B 側の寄り狩りをしようと思っていたのか、そこを降りた瞬間をスクリームに狙われてしまいましたからね。非常にいいチームリキッドのラウンドでした。さあフナティックは C 進行ですね。そこにはヤンピー、マーシャルの音が聞こえたらもう前には出られないでしょう。勝負仕掛ける、ディマシックとヤンピー、ダブルピーク。この先にはトレードマーク、反応した瞬間ディマシックピークするでしょう。隠したところを気づいています。パラノイア返していく、2人には入った。そしてフラッシュの返し、ニベラこの位置、奥にはヤンピー、1人は打てませんでした。2人目ここも当たらず、引いた位置でしっかりと2人で見てるのいいですね。フラウラー入った瞬間、フラッシュからのエリアのリテイク、丁寧です。チームリキッド完璧な第2ラウンドです。いや本当にリキッドの守り、ダブルピークもそうですし、アビリティを入れて足止めをして、しっかりと引いた位置で人数をかけてみるなど、本当に要所要所に EMEA らしさというのは出ていますね。ここ綺麗でしたね。はい、人数有利ですから無理する必要ないですからね、はい、手前警戒しろというようなピンが刺されています。スモーク、早めのフォールトラインを互いに打っていく。ブームボットはロングから流れていく、一方攻め側はショートに流した。ファーストブラッドはボースター、そしてダブルキルを取っていく、一人をおとりにするようなボースターの立ち位置でした。しかも開幕のシュラウドステップでここに飛んだんですね。非常に強気なシュラウドステップでしたね。あっという間に5対3。ここでぐっとこらえられるのがフナティックですね。ただチームリキッド側も落ち着いていますね。 A 側に思い切った配置を取っていて、 B はリテイクで、 C ガレージの進行は E 位置にトレードマークが置いてありますから、ダークが強気、あ失礼しました、ヤンピーが強気にシロングを覗ける状況ですね。ホールトラインを使わせます。エンゾ追加のパラノイアまで入りましたが、ディマシックには気づいていないか。アルファイア下がっていきます。その間に C にはダークが入っている状況です。この勝負は重要です。丁寧に取り切って武器は回収できました。レディアナイトクライシスのファントムです。セーブの選択も大いにありえそうですが、ミステックはローリングサンダー上がりましたね。セーブですね。ここはキープの判断です。この武器スキンいいですよね。これアップグレードしてると結構その文字のエフェクトが僕結構目がいっちゃって、ああそうですね、そうなんですよね。フィニッシャーすごい好きなんですけどね。ピューンってね、バルーンみたいに飛んできますからね。あとレディアナイトクライシスナイフ、ナイフ、はい、ナイフと言っていいのか分かんないですけど、バットね、鉄バットですね、うん、
あれもまた他のナイフと一味違って、僕はもうバット大好きなんで、結構金属音が鳴るんですよね。鳴りますね。あえてあれをアップグレードしない状態で使うのがすごい好きだったんですよね。ポコポコと。そうなんですよ、木製バットみたいな。はい、確かにフナティック、ここの開幕のボースターの位置取りというのが非常に良くて、後続のカバンはもちろん入っていましたけど、本来であればあのシュラードステップ見ると A 面に引いていったと思いますから、はい、そういった意味ではこのさすがボースターの大面だなと。相手の意識の外にこの立ち回りがありましたからね。はい、ここはホウントを使っていきました。ボースターの位置は暴かれた状況での A ロングの進行です。ただ A メインにはダッカバー焚かれて、結局キルには繋がらないですし、 A メインを抑えるのが少し難しくなってきましたね。ここは出待ち、パラノイアを受けた、帰っていく。本大会はこういうパラノイア、フラッシュ、そしてフォルトラインへの対処は早いですね。早いですね。ただかなりダメージを負ってしまったのもありますし、ここにはアルファイア、フラッシュは避けている、カバーに入っている。アルファイアのカバーもありますね。ニベラ3キル取っていった。ローリングサンダーまで切ってニベラ4人目、ラストはダーク、最後はディマシック。エースコールもありましたが、チームリキッド3本目獲得です。いや、でもアルティメットまで切ってリテイクしに行くんですね。結構な人数差ついていたと思いますが、 4-2 ですかね。まあ、結構このアルティメットを切るのは早くてもいいという、まあ、コーチの教えというのは過去あったみたいですからね。はい、割と貯めてしまいますと使いどころが分からずに、どこで切ったらいいんだろうというのは多いですからね。まあ、あとは前半のうちに第4ラウンドで切っていれば、まあ、少なくとも1回は上がります。はい、またボースターが映った。オペレーターを持ったヤンピー、珍しいですね。ローリングサンダーからのエントリー、ヘブンにスモーク、手前にプラウラー、そして奥にはペイントダウン、うまくサイト内をクリアしきりました。さあここからの取り返しです。リケットとしても取り返しのアビリティふんだんにありますからね。かなり高めの位置、ヤンピーが取れています。ここ警戒しろというところで、フォールトラインはここでニベラ上がりました。ここに対してはフォールトライン返しのミスティック、すでにフォールトラインを使ったニベラ、ミスティック、アルファイア、綺麗に止めてみせました。これでもうアビリティがない状況で3人がリテイクし始めます。やはりここはアビリティが少ない。綺麗、アルファイアのカバーが入りました。いや、ゆえさん、こういったアビリティを返してくる相手にはしっかりホールトラインなどで返していき、あとは素の状況を作ると。丁寧ですね。取り返しのアビリティ、確かにリキッドがたくさんあったんですけども、その自分たちが行きたいタイミングをことごとく1つ2つのアビリティ、もしくはそのタイミングでの勝負によって潰されてしまった。特にアルファイアの打ち合い、ヘブンとの打ち合いと、あとスポーンのオペレーターを落としたフォールトラインの入れ方ですね。はい、こうなると A って少し明け渡したくなくなりますよね。ここからの C です。ヤンピーのオペレーター、アルファイアが落ちます。手前にはスクリーム、何度もスクリームはこういった位置を、うわ、カバーのニベラ、兄を助けます。中央抑えましたね。これでがっちりと A もキープ、 B はある程度入らせてもいい、 C はオペレーターと、 A の情報を取りに行きました。会場はちょっと笑ってますね。掛け声の日何かあったんでしょうか。なんか拍手がごめんなさい、ちょっと聞いていませんでしたが、ここはセーブの判断になりそうですね。うん、残り40秒はセーブでしょう。今
打ち合いでいうと特にフナティックは開幕 A メインに人数かけて A ショットエロングを取りに行く傾向にあるんですけれども、でダークをシロングに起こしてみたいなスタンダードの配置だと思いますが、中央のエリアが抑えられないんですよね。キルジョイがいればこうタレットを中央に出すなどして相手の詰め警戒ができるんですけれども、どうしてもこの構成ですと中央はアビリティを入れて取り返すか、もしくはスクリームですか、アルティメットを上げに行くのか、フェイントダウン、勝ったのはスクリーム、まだ行く、2人で合わせていきました。スクリームのアルティメットがここで上がります。全部落とし切りましたね。もう1点読みのパラノイアとフォルトライン、2つのアビリティ刺さってましたね。綺麗に左に入りました。はあ、半身もう開幕ニベラがフォールトライン、あ、いや帰る時のフォールトラインですか。開幕打ち合いでニベラが気を引いて、その後スクリームが打ち合って、で引く時にニベラがまたカバーに入るといういい連携でしたね。ここはもう一度シュラウドステップ、ハーフバイの形でしょうか。ミスティックボースターがハンドガン、アルファイアエンゾーのアルティメットが溜まっているので、サイト中に入るにアビリティ使うのか、それとも入った後に使うのか。今見ているガレージのトレードマークを破壊してからがスタートになります。ガレージにスモーク、フラウラで確認、ジャンプピークは絶対に落とす、毎回落としてきますね。サイト中に対するジャンピークでしたからね。ただダークが B 中入ってエリアを取っていきます。その間にディマシックはなんとガレージに降りて、ガレージ抜けをかなり見ています。アルファイアの位置、いや詰めないか、Cリンクにスモーク、A リンクにパラノイア、そのまま設置が入っていくフナティック、アルファイアの位置取り、釣ってアルファイア1人スルー、素晴らしいダブルキルです。取り返しが始まっていくチームリキッド、中にいるダーク、そして最後はダーク、素晴らしいですね。エンゾーですか釣ったの。はい、まあエンゾー自身もね、落とされてしまった部分はありましたけれども、ただ今のは青梅が出てきていたんですが、フラッシュポイントの入りがあったので高速にブリーチがいるのが分かってきた、確実にダブルキルを取って、キルを取って中央のエリアを制圧しようという意図でしたね。で埼玉がもしっかりとダークが抑えきりましたからね。うん、4対3、シーソーゲーム第8ラウンドがスタートしていきます。中央一気に詰めますね。ショーストッパー飛んでいくスクリーム、ここはもう前に出られません。フラウラさらに足止め、打つしかない、ただエリアは取れました。スクリームはなんとかショーストッパー開始食らいませんでしたね。お互いビッグアルティメット開幕で切ることになりましたか。ナイトフォールが入っていきます。ディマシック、高台、ソルカスは手前、アフターショックの開始、カバ早めに中に入っていくチームリキッド、横にいるソルカス、ナイトフォールは一度止まりましたが、Cロングには誰もいない。まだ A の可能性があるぞと下がっていくのはニベラです。いやでもこれで A2 配置維持してるんで、特に高めのソルカス、ホウントは上がっています。残り45秒、 A ロングからミスティックが斜めにフォールトラインを入れてからのスタートになりそうです。ヘブンスモーク、ニベラのフォールトライン、ロングのエントリーをまずは阻止、パラノイアが入っていきます。ボースター中に入っていく、ボースターダブルキル、ニベラバックサイドでダブルキル、3キル目、一方ボースター3キル取り返して2オン2、設置完了です。スクリームはアビリティがありません。全員リテクに使える大きなアルティメットないです、アビリティないですよ。オペレーター外した、帰っていくダーク、またもやショート、またダーク、スクリームの解除フェイク、ここもダーク、
いやすごい。こういった勝負フナティックは強いですね。強いですね。もちろんニベラの素晴らしいトリプルキルによってワンチャンスを生み出したというのもあったんですけれども、まずはこのサイトに入る際の窃盗ですよね。しっかりとシーズパラノイアホーンと開幕ナイトフォールを打ち込んではもうフェイクと決め打っていたのか、かなり最低限のアビリティを打って、でこっちが本命の窃盗でしたね。ソルカスはマーシャル、ダークはオペレーター、ニベラスクリーム、ディマシックはシェリフです。エコラウンドのチームリキッド、ここは外す。ランピーはツールドフォース、オペレーター、ダーク、ここはショルダーピークのソルカスがいました。さあヤンピーの位置がある程度分かっていたので、このまま A のセットアップに向かいます。いやこれリキッド思い切って人数寄せてますね。ヤンピーが間に合った。フラッシュからのアプローチ、いちいちトレード、そしてここにヤンピーが帰ってきた。ミスティックダークが落ちたことによって裏警戒が取れない状態ですし、このまま A 進むと裏が怖いということで再展開狙えますが、すでにスクリームは寄っています。エンザがプラウラー使い切ってしまっている状態なので、どうしてもスローでエリアのリテイクをしに行かなければいけない。ここからのガレージでしょうか。 B に行きます。 B スモーク、いいタイミングですね。ただこれドライで抜けてきますかね。A リンクにスモーク、そして手前ホーンとペイント弾、深くまで入ったアルファイア、パラノイアの返しがあります。パラノイア、ペイント弾、そしてローリングサンダーからの取り返し、 C リンクから2人、そして A リンクから1人、ニベラダブルキル、上からボースター。さあここは苦しい状況、ワンオンスリーの状況でしたが、最後はディマシック、なんとスリフティー、チームリキッドが第9ラウンドを取っていきます。全チームの中でもセリフティ率で言えばチームリキッド高いんじゃないですかね。高いですね。ちょっと難しいな、この A ロングのフラッシュポイントのリテイクですね。エリアのリテイクがかなり刺さってしまっているようにも感じるので、チームリキッドとしては前のラウンドでもこのフラッシュポイントの解消をやられてしまっているので、ちょっとこれから警戒したいですね。結構ニベラの早いフラッシュであったり、今のローリングサンダー積極的に切っていきましたからね、思ってもないアビリティが飛んできたでしょう。早めのガレージ展開です。相手が映画に人数かけているのが分かってるんで素早く行きたいですが、ミスティックバックサイドにローリングサンダー、それを見越してすでにディマシックは下がっています。もうこれリテイク配置ですが、注目は裏からノーソーノーソーとゆっくり上がっているスクリーム。ガレージのエリアをどう取り返すかですよね。いやもう取っているか。ここはヤンピーのファーストブラッド、ラークを読んでいますが、ゆっくり動いているのはエンゾ。そこに対してスクリーム射線組めません。さあ中のリテイクがスタートしました。フォールトラインの開始、ソルカススタン中、ここはミスティックのカバーが入りました。ヤンピーのオペレーターも滞在中。さあここはロングに帰っていく中、ロングガレージ、そこでのハサミで解除はできません。見事な挟み込み、フナティックのホールド、これは堅実な立ち回りとなりました。うまいですね。すごいラウンドですね。本当にエリアの取って取られてが凄まじいんですよね。ガレージから入って C 側を一気にアルティメットを使って取っていたフナティックで、チームリキッドはリテイク配置を取っていたんですけども、取れてるエリアが少ないので、こうガレージを素早くリテイクして、でなおかつこう B のラークを削って丁寧に丁寧にリテイクしていったんですね。でそこを時間かけたところをエンゾがラークを入れて、で C ロングもしっかりとアビリティ交えつつホールドをしてと、エリアの取り合いが目まぐるしいですね。結構フナティックもラークを置いてたんですけど、チームリキッドもヤンピーのファーストブラッドで対処はできてたんですよね。はい、非常に深いラウンドでした。スモーク、早めのパラノイアでロング進行を阻止していきます。カウンターのパラノイア、そしてペイントダンブラストパックで入っていきます。手前アフターショック、奥にはシーズ、ツールドフォースを発動したのはダークです。ここで設置完了。今回も取り返しは A の裏側から走っ
ていくのがヤンピー。ガレージ2、ディフェンダーサイド2の取り返しです。バックサイドにまずはペイントダウン、シーズが入っていました。スローフィールド綺麗に落としていきます。アルファイアワンウェイ、ディマシックのカバーはアルファイアが抑えていきます。もう時間はありません。横のボースタートルカスを落としきりますが、ここで武器キープで第11ラウンドを終えます。5対6、フナティックここで逆転です。チームリキッドとしてもフナティックの動きの対応として A と B に人数をかけてきたというので、まあ、主に A ですかね、そこを狙われて C に2連続でラッシュを決められてしまっていますね。特に C 側はオーメンがサイトラで守ってはいるんですけれども、相手が人数を押してきた時にリテイクの配置を選んでいるんですが、フナティックはそこに対してこうスポーに強気に勝負を仕掛けたり、あとは C ロングに引く、他のところ勝負入れる、非常に多彩な守り方を展開しているんで、チームリキッドとしても一筋縄ではリテイクできないですね。あとパラノイアを誘った動きがうまいですね。はい、かなり早めに切らされていましたよね。ショート2本ウントを入れてからのスタートになります。壁抜きのスクリーム、アルファイアの体力はもう18です。強気の前に行けないですよね。これじゃこれは帰らざるを得ません。ランデブーの音聞いてどう判断するかですね。ゆっくりと今度はローテーションしていく間に A ショート高めの位置が取れたのはヤンピーです。マンデのスクリームの動きによってこの窓下というのもかなり警戒されていますね。まだ B のセットアップか。セットになりそうですね。スモークから高台を取りました。パラノイアをリンクに入れてボースター、かなり高めの位置をキープしています。ブラストパックで入っていたアルファイアは C リンクインスモーク中、開けました。リテイクどうするかですね。 A リンクから3名の取り返しがスタートしていきます。ここはキルが取れず、ホールトライン、シーズが飛んでくる。オーサー絶体絶命、一人は取った。カバーのアルファイア、そしてエンゾーも耐えている。なんとここはカバー勝負でフナティックパーフェクトラウンド。いやー、チームリキッドとしては前半ラウンドですけれども、うまく自分たちからアクションを起こした、もしくは会社のアビリティを誘って顔出しの勝負でラウンドを取れていたのが多かったんですが、空いたサイトに入られた際、サイトに入られてリテイクの部分でいうと、まあ、フナティック側が非常に最多で堅い守りに取っていましたね。こうなるとディマシックがどれだけ情報を取って止められるか、はい、もしくは逃げれるかですが、ディマシックもジャンプピークで手前までを取っていきます。ダーク体力20、人数がある程度多いのが分かったか。少しブーイングも鳴っています。相手のコールに対してこうブーイングと口笛でかき消すというような、はい、観客同士の争いも起こっているようですね。ゼロポイントが入ってますね。入ってますね。カウンターアビリティを発動している観客もいますが、さあここは B のセットアップです。左手前にトレードマーク、 A リンク、そして C リンクにスモークを張りながらフラウラを流して設置完了。中央に人数かけてるんで総力戦ですが、さあ裏から手前にアソルカス、フラウラを流していく。アルファイア、ファーストブラッド、ダークも襲いかかってくる。さあ裏全員というのが分かっているか、警戒心高め。しかしミスティック、ガレージから出てくるディマシックを抑え、スクリーム2ターン。ここはニベラのカバーは敵討ちできず、残されたのはヤンピー。ワンオンスリー、体を隠した、弾がない。エンゾーのカバーが入りまして8本目はフナティック。これで後半のファーストラウンドを取りました。チームリキッドからしても綺麗に B サイト入れたんですけれども、思ったより裏に人数をかけていたフナティック、特にチームリキッドはそうですね、カバーが取れない位置でソルカスが落とされてしまったのもそうですし、
このディマシックの位置も誰もカバー取れないんですけれども、フナティックはアビリティを使って炙り出したんですよね。本当にアビリティ、相手の位置が分かった瞬間のアビリティの量の多さっていうのは綺麗ですね。確かに飛ぶアビリティはリキッドの2倍ぐらい飛んでましたね。飛んでましたね。あのガレージ外にもアフターショックだけじゃなくてシーズも入ってましたからね。まあもちろんエントリーのために使ったアビリティがあったからこそっていうのはありますが、まあそれでもフナティックは使わせて自分たちが使って取り返すと。ここはダークファーストブラッド、スクリームのシェリフであればワンチャンス作れるか。ありそうだ、スクリームならありそうだ。シーズ動けない。あ、捕まったというのは見えてなそうですね。さらっと B 中には入れました。 A リンクにホーンとフォールトライン抜けていくところ、ダーク落としていくフラッシュ、あ、カードが出ました最後はアルファイアのブルドック取り返し成功です。ちょっと避けて当たってるようにも見えて踊れてしまいましたね。お、なんなら当たってましたか。今一瞬ツイステッドフェイトが出てましたねただ B 側開けていて、もう相手のどうしてもエントリーにアビリティを使ってしまうためにフナティックのリテイクが本当に強いんですよね、うん、B 中は。なんでこう A リンクに抜けていって相手にリテイクされないように自分たちのエリアを広げに行ったんですけども、そこで待ち受けていたダーク、そうですね、浮き差もありましたが、フナティックの固い守りですね。5対9チームリキッド、ここです。これ A 行ってシーズペイントダウン、フォールトライン、シーズペイントダウン、ここはランデブー、しかし手前ディマシック一人は取った。思い切りがいいファーストブラッドでしたが、中央も詰めてる。え、これダークの位置、ダークの位置、フレンジで、あ、あ、ダーク一人裏からニベラがカバーした。それ勝ってしまうのか。スパイクはドロップ中、クロスの形を組んでいるが兄弟が残った。いやでもこれエリア的に圧倒的不利背負ってるのがチームリキッドですね。この2人の絆どう立ち回るんだ。 A 抜け狙うのはバックサイトはクリア、バックサイトのポジションを取るのであればそのまま B 設置ですかね。2人が話している仕草はそこまでありませんでした。リンク設置、兄弟が残った、兄弟の部屋、 A リンクプラントでバックサイト2、読みづらい。ニベラ倒された、そこにホウント兄弟いるだろう。ブラストパックブラウラー何もできない。アルファイア抜き返しました。5対10フナティック大台の2桁10本目獲得。いやー綺麗すぎる。隠したようなバックサイトの位置でしたけれども、そこをさらに警戒してましたね。そうですね、あとはこの初動の動き、もうフナティックはほぼ一点読み、相手が A 側に人数かけてくる、 A 外に人数かけてくるのを一点読みでしたね。クレジット少ないことに変わりないですから、できる限り相手を削る、もしくはラウンドストック狙いたい。第16ラウンドツールドフォースを使っていくダーク、アルファイア、おーっとここは相打ち、ただ武器を回収してディマシックとニベラがここでガーディアンです。ドリンクサンダー上げた、兄から譲り受けたニベラのガーディアン、ローリングサンダーがあればチャンスはありそうですね。台頭を取った後の解除阻止にも使えますし、チャンスがあれば切っていきたいが、ディマシックがちょうどこの DD から覗いたエンズを落としました。
フラッシュ避けられません。ランデブーで帰っていくダーク、高台を取りました。手前にはトレードマーク、さあ早めのスモーク隠していくのがボースターのスモークです。ダークインスモーク隠してからフラッシュ、ダークバレていない、神がかったスモークだ。なぜいる、なんてことだ。でも人数差はありますが中高持ち帰った。残り3発当てる、スローフィールドもある。ローリングサンダージャンプをしていく、インスモーク飛ばうよ、打てるチャンスがある。ここはティバシック、落としきったか。ラストワンオーツアフターショック少しダメージとの引き換え、 HP ないぞ。一発当てた。おお、最後はニベラ譲り受けた、そのガーディアンで落とし切りましたが、ボースターのスモークと合わせて相手の進行の裏をかいた動き、見事でした。ちょうど最低中の進行を出してこの降りた音というのを聞き逃してしまっていましたからね。ただこのダーク一人にローリングサンダーを切って潰しに行くという判断は思い切りましたね。そうですね、口惜しいのはこうミスティックがヘブンのポジションからなかなか車線が通らずにカバーが取れなかったので、うん、実質オーマーを2回してしまいましたね。ここはシーズペイントダウン、ファーストブラッドボースター、強化ボースターかなり強気の姿勢で狙ってきますね。そうですね、ここも削った、スクリーム体力半分、ショーストッパーに対してはシュラードステップ、ホウントが入っていましたけれども逃してしまいました。ちょうど壁上に当たってしまいましたね。さあ A リンから3名のリテイク、ガレージからは1人、サイト内開けた。これ今まで、であればリキッドって結構サイト内取ってきたのでフナティックとしても警戒度は相当高いはずですよ。サイト内はまたボースターのガチ解除が出るのか。ガレージからいってる、これガレージ重要だ。ここはアフターショックが入る、ここで触れた、ハーフまではいけるか、フォルトラインの追加、ボースターボースターアルファイア、そしてボースター出ていく、そこのボースターにはソルカス、正面での打ち合いはエンゾ、さあ残されたのはソルカス、4人でのピーク、時間は十分にある。6対11フナティック11本目、ボースターの横を取った動きでしたね。落ち着いてましたね。ファーストブラッドを取った後にしっかりと相手のショーストッパーをパラノイアとシュラードステップを使って避けていった。で B は捉えても A リンク C リンクを渡さずに自身はガレージから進行していくことによって正面に気を取ってもらって自分は裏を取る動き、うん、その間にも正面から圧かけ続けてましたからね。最初の人数差も相まっていいリテイクでした。ここはニベラ、ディマシック、2人のバンダルバイ当たってる。さあダメージをお互いで当て合ったセンターの打ち合い、フナティックコール11対6。また見えた、おお、ダーク打ち落とした、フラッシュ、ここはランデブ、早めのパラノイア返し、しかし映ってしまった、これはボーサー帰るしかありません。いやこれヤンピーがすごい位置取ってる、ミスティックヤンピーを落としきった、ガレージの打ち合いではダーク、またダーク、おー、ラウンド18ダークのスーパープレイ、フナティック12本目マッチポイント。4発目はダメだよそれは。スーパープレーが出ました。まず1人目も素晴らしい抜きでした。そこからの2、3、4、うわ何が見えた、やった本人も、おじゃ会場もすごい、いや今大会のダークのあのブレードソーもありましたが輝いてますね本当に。いやただこのラウンドヤンピーアルティメットありますからね、チームリキッドは。
5対4の人数状況。A 側リテイクですが、 A ショート取らないんで、ミスティックチャンスを抜いた。いや、3対5でもまだチャンスがあるポジションです。さすがに切らないか。ショートからミスティック1人、2人目は取れず、ラストはダーク。さすがにここは難しいでしょう。取りましたね。ナイトフォールも切らなかったので、次のラウンドでもつなげられるいいラウンドになりましたね。ファーストブラッドを取っていくヤンピーの精神力もさすがです。ヘロングの強気な勝負良かったですね。ただミスティックもしっかりとタイミングを見てローリングサンダーを切らなかったので、ここのラウンドでのお互いのローリングサンダーの切り合い、特にナイトフォールがあるので、アルティメットの部分で言えばリキッド側が優位に運べますが、レッツゴーリキッドの声が小さくなってきました。会場はフナティックコールが強くなってますからね。チームリキッド、ニベラのみガーディアン、ヤンピーオペレーター、アルティメットはナイトフォール、ローリングサンダーが上がっています。ファーストブラッドはダーク、すごいポジションで、しかもナイトフォール持ちのソルカスだ。ローリングサンダーを切ってエントリーするしかなくなりました。いやでもこれガレージからのエントリー、ペイントダウンの開始がある。そうですね、 A ショーが始まった瞬間1人倒してパラノイア帰ってくるが、ペイントダウンの開始、ローリングサンダー2段目で入ってくる。どうする、アルファイア、ブーンボットは流せるか、フラストバックで逃げ切った、アルファイアポジション、アルファイア2人目、しかしディマシックのカバーが入った。さあここのガレージでの勝負はどうでしょうか。ヤンピーはどうする、そしてロングを取りに行く、フェイクをかけたがまだバックサイト、ボーサー横にいる、最後はボンサー、強すぎる、全てが噛み合いました。 EMEA の勝負はフナティックに軍配が上がります。今最後のラウンドもすごかったですね。映画のフェイクをかけていたソルカスだったんですけれども、思っても見ない位置をダークが詰めていて、ね、ナイトフォール持ちだったソルカスは設置後に打つ予定だったと思うんですよ。そこを潰されてしまって、もう映画はフェイクだよということで C 側に人数が2名添えられていた。でその後もガレージ進行、アルファイア止めてからペイントダウンの開始、ただそこにローリングサンダーを打って本命エントリーだったんですけど、あのステージ奥の部分にローリングサンダーとアフターショック入れてたんで、ステージ奥をクリアリングせずにブリッジが進んでしまったんですね。 そこをブラストパック使ってアフターショック避けて、キルを取ったアルファイアがブリッジを止めたことによって、さらに人数差が確立してしまいましたから、すごいブラストパック見えましたよね。すごかったですね。画面左側にちょっとだけ映ったんですよね。まあ、あれはもうアビリティ入れてサイト中にエントリーしなければいけない状態だったので、もう意識は完璧にサイト中に向いていましたね。しかもその後同じポジションにボースターが入って、フロムザシャドウズキャンセル。あ、これ X セットのパフォーマンスと X セットいいだな。おお、いや、いいパフォーマンスですね。アイドルですね。これがまだチャンピオンを取ったことがないフナティックです。そして私は今でもね、この今日の2試合がロアブラケットの試合っていうのはまだ信じられないですね。そうですね。まあでもそれだけファンを魅了してこの会場に来ているチームリキッドのファンでさえ惚れ惚れしてしまうような戦いを見せました。本当に華やかなプレーが多かったですね。そうですね、私と結婚してくれますかアルファイア。すごい美人さんでしたよ。ボースターもね、喜んで踊ってますね。いいですね。いやでもこのやはりね、同じ地域同士の試合ということで、はい、まあ、ファン同士もね、もちろん同じゲームを愛する仲間ですけど、そのゲーム同士でチームが戦っている中で観客同士も熱量が高まっていって、でもスーパープレーが出た時に全員が声を上げて、
本当に会場もちろん選手たちがねメインで戦ってるんですけども、うん、本当に一体となった試合あそこがハイライトに抜かれる。これすごかったいや何回見てもダークカバー晴れて一瞬ですよ。あ、こちらすごかった、すごかったですね。いやチームリキッド、これで敗退ですか。ここで敗退です。ここまで素晴らしいプレーを1年間通じて見せましたチームリキッド。ヤンピーはじめソルカス、そして兄弟のスクリームニベラ、新加入のディマシック、 LCQ を経てよくプレーオフまでまずは出ました。本当に LCQ 前にメンバー変更があって練習期間がすごい短かったというのもありますし、あとは LCQ で非常に多くのマップ情報を出してしまったので、このチャンピオンズに臨む際も情報面で非常に不利を背負っていた部分があります。実際にレビアタン戦ではガチガチに対策されていた部分もありましたけれども、持ち前のフィジカルと、あとはこの国際戦で非常に経験がありますから、対応力というところでラウンドを盛り返していく姿を見れましたし、本当にそのチームとしての強さっていうのはね、我々にも素晴らしいものを見せてくれましたよね。リキッドらしさっていうのがたくさん詰まったこのフナティック戦でもありました。それを超えるこのフナティックの何でしょうね、フナティックも今大会少し調子悪い部分、噛み合わない部分、それこそ最初に言ったコミュニケーションエラーの部分っていうのがちょっと目についてしまっていたんですけれども、この試合ではそういった面よりも本当にダークアルファイヤーの輝かしい姿、そしてそれをカバーする後続の3名、エリア取りからそのマップ全体を使った戦い方、そしてラウンド間で相手の動きを読んで対策して動きを変えていく、本当にフナティックらしさというのが十分に詰まった試合でした。何回抜かれるでしょうもう一回来ますかねミームになりそうですね、あれ、はい、何回見てもいいですねこれ。観客の反応というのもこのオフラインの観戦ならではですから。さあご覧のようなスコアで終了となりました本日の2試合、はい、最後はフナティックアルファイア276大活躍でした。両マップアルファイア MVP ですか。そうですね、うん、もちろんねこの自分の地元でしっかりと活躍したいという気持ちがあったと思いますけれども、はい、もちろんチームの後押しもあってこそですが、素晴らしい活躍だったんじゃないでしょうか本日は。